ッコクッキング。どうも皆さんこんにちは、演歌歌手小澤あきこです。アッコチャンネルへようこそ。おいでなさい。ふるさと南九州飯田の飯田弁だに、ですね、たくさん湘南野菜、山菜、キノコもありました。湘南野菜をたくさんいただいたので、私お酒が大好き、食べるの大好きということで、お酒のあてになるような、つまみに、なるような、そんな、メニューというかですね、最大10品作ろう企画、なんと10品以上今、作っております。順調そうでもないですね。もうそろそろ限界なんですけれども、今回もですね、一品作ってみようと思います。美味しいお酒が飲みたいもんで頑張って作ってみます。ぜひですね、アッコチャンネル、チャンネル登録も皆さんしておくんなんしょ。ということで今回も最後までお付き合いください。はい、ということで、今回もお酒のおつまみになるような一品を作ってみたいと思います。炒め物しますよ。マヨネーズとポン酢で炒める感じにします。使うのはもうちょっと切ってありますけどね、小松菜です。小松菜マヨネーズで炒めます。この間ですね、餃子ニンニクを、餃子ニンニクの芽葉っぱをいただいたんですよ。それをその食べ方でやったら結構美味しくできましたもん。なのでなんか動揺してる。喋りながら作るのはなかなか、もう火加減が難しい。ちょっと小松菜がですね、すごくシャキシャキしてて生きがいいので、ちょっと根元の部分はちょっとレンチンしました。下茹でというかね、お酒でちょっとチンしました。少しね、シャキシャキした歯ごたえがお好きな方はね、もちろんいいんですけど、エキスも入れちゃえ。お酒、黒糖焼酎入れちゃった。島の子、これをすいません、贅沢ね、大好きな徳之島の焼酎を、はい、お酒にしました。で、もう葉っぱも入れますね。いいのかな。そう、これと、やだ、ネギと、ネギも入れようと思ったの。やだ、ネギ切ってない。ネギを入れます。どのタイミング、先だったネギ、ちょっと玉ねぎも入れたかったの。もうやだ、分かんなくなっちゃった。とりあえず入れます。葉っぱ入れちゃおう。入れてネギ、急げ。なんかね、準備してたよ。ちょっと待って、少なく切りましょう。ネギもだってたくさんあったもん。よし、急げ。焦げちゃう。ちょっと新玉ねぎは少し太くなっちゃった。少しもうちょっと厚でもいいかなと思ったんだけど、どうかな。あとね、マヨネーズね、ちょっと焦げやすいので火加減中ね。マヨネーズ多かったかな。まだこのフライパンの取っ手がまだ直ってません。取れたままです。はい。マヨネーズのいい香りがしてます。でも根元の部分ですね、ちょっと先にレンチンしたの良かったかも。そう、キューピーのコマーシャルでもやってますけど、マヨネーズだけでね、炒めてお野菜、美味しいですよね。そうですよ、本当に素材の味が生きて、福山雅治さんでしたっけ、コマーシャルやってますし、だよね。そうですよ。じゃあちょっと、あまりね、そう、火加減難しい。ちょっと、
4分の1ぐらい。でも合いますよね。4分の1ぐらい入れました。めっちゃ適当です。新玉ねぎはね、本当に生でも、あれいつだっけ、オニオンスライスしましたね。え、この間だっけ、もう分からなくなっちゃった。前回でしたっけね、オニスラ。もう味ポンだけでね、いけますけど、今日もこの後みつかん味ポン、これで味付けをします。どうかしら、ちょっと火が弱かったかな。あ、でも分量良かったかも。あ、ちょっと目が痛い。玉ねぎで目が痛い。そうですね、だけですよ。持つとこないから持つとこがないから。よし、まもなくしたら、あ、もう飲む時間もなかったよ。あ、じゃあ食べるときに金麦を開けるっていうのはどうだい。金麦言えてないね。いい感じです。ではちょっと火を入れて、はい、味ポン入れます。もう味付けこれだけなんですけど、どうかしら、どうかな。小松菜と、おネギと新玉が入ってます。それを、先にマヨネーズで、途中からポン酢を入れてみました。うん、なんか欲しいかななんか欲しいって何か欲しいかな。アクセント、辛み、どうだろう。ひとまずよしとしようひとまず、だって分かんないもんいつのタイミングがいいのか、本当に私の、勘でございます。よし、うん、小松菜の色が鮮やかです。小松菜ね、ほうれん草も好きですけど、小松菜も好き。あの中華麺ラーメンに、ね、どっちが入ってるかっていうのもね、またそれで雰囲気変わりますよね。どっちも好き。小松菜バージョンもあり、ほうれん草もあり。ちょっとどっちでもいいじゃん。でもどっちでもよくないけど、難しいな。どっちも好き。どんな感じかしら。難しい。寄せ方が、ね、これもセンスですか。どうだろう。玉ねぎもいるし、これは何だろう、おかか。ちょっとこのお皿にはもうちょっと寄せた方がいいかもしれないけど、またお見せするときになんかこぼれそうでさ怖いんだもん。鰹節だと思われる。鰹節合いますよね。ね、では鰹節にしましょう。ごまをかけたいわ。はい、ということで、湘南野菜、小松菜とネギと新玉ねぎの、なんだっけ、マヨポン炒め完成しました。こんな感じです。ではいただきたいと思います。よし、ではではいただきます。どうする、金麦あげちゃう、いいのかしら。いいのかしらって誰に聞いてる。ちょっとお椅子を持ってきます。スツールカモン。ではどうしようか。あ、お箸、はい、リンゴの箸置き、かわいいでしょ。近所の瀬戸物屋さん、食器屋さんというか陶器がね、たくさんあるお店で見つけた出会いのリンゴ箸置きです。ではいいのかな。はい、すみません、大好きな、ビールはアサヒスーパードライですね。普通にお家でいただくのはサントリー金麦を、はい好きでいただいてます。この
このグラスがね、ちょうどいいの。ちょっと汚れてる。ちょうどいいんですよ。よっ。はっ。この、開いた瞬間、開けた瞬間も音がたまりません。では、前田は上手につくことができました。泡がね、あ、いまいち。いまいち。75点。では、乾杯。いただきまーす。こっちから。おいしい。それでは、小松菜とネギと新玉ねぎのマヨボー炒めをいただきまーす。では。シャキしてます、うん、結構なんか味付け濃いかなと思ったら全くですね、うんうんうん、ちょうどいい。例えば一味好きなんですけど、ちょっとかけたらどうなのかな。一味のせました。ちょっと辛みがあって、うんうんうん、ほらまたお酒に一段と合います。焼酎でもハイボールでも何でも合いますね。うん、お酒でも合います。日本酒も合いますね。そうですね、うん、合う。何にでも合いそうです。ワインなら白かな。はい、ということで、ごめんなさい、飲んじゃって謝りながら飲んでる今回もですね、あっこチャンネル最後までご覧いただきありがとうございました。もう一つぐらい、二つ、もう一つぐらいできるかな。ちょっとわらびの醤油漬けがちょっと失敗した模様なんですけど、はい、ちょっとだけ出して覗いてみたいと思いますが、ということで、あっこチャンネル、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。ではまたね、バイバーイ。熱海